何動いたんだ。潜ったりして餌探してるんで。してるかもね。あ、いないね。動いたってね。茶色っぽいので目が白いのね、だって。目が白くて、この辺が白くて。そうですね。今この色だけど、夏になるとこんな色になるわけ。今いない。進化するんだ。これはチキチキって鳴いてったのが白石で。これ今鳴いてるのはヒヨドリ。ヒヨドリ。おお、結構いるね。お、いるね。いるね、ヒヨドリ。はちこちにいるね。はい、今日は20以上は見れるんですね。ほいじゃあ僕らね、お母さん。ほいじゃあ専属でこれちっちゃいの光るんです。あれの瞬間。また飛んでくるよ。ちょっと待ってて。あ、ここに大判がいる。黒いやつ、大判。黒い大判だよ。で向こうで大判。見て帰って人生で二度と見ることがなかもしれない。大判。メスと弟くちばしだけぐらい。くちばしもの色黒いの。あ、隠れちゃったね。じゃあわかんないですね、オスメスは。黒っぽいの人だ。細かく見ればわかる。あ、これすごい珍しいやつだから。コガモの中のアメリカコガモっていうやつで、ほとんど見られない。これがあそこにいるからね。アメリカ左行っちゃってからね。はい、これコガモの中の縦線がこういうふうにあって、入ってない。これはね、これほとんど見られないから。これ、アメリカコガモ。で入れてコガの人は一番最後。縦線と縦線2つ。縦線はすごく珍しい。向こうがあ、なんかここでいっぱいいるところ。海の中の一番。あ、左行っちゃった。あ、本当だ。左側から自転車来ますので。出ちゃうかもしれない。この向こうに似てるんだ。入ってない。見せてもらいたい。今横線と縦線がいるから。横線と縦線ここに。今その向こう側にこのまま固まってるじゃん。そのうちの1は。頭同じ。ここに縦線がある。何羽かいるのでどれ一個ね、縦線がね。こっち向いて。こっち向いて。今餌食べてるね。そう。ラッキーなのかな。ラッキーだよ、ラッキー。かなり。いいことあるかにゃ。いいことあるよ、今日。これおっこちゃん、メスはアメリカコガモの分かるんですね。私が入ってます。はい、人生もうこれで一度きりですよ。はい、二度と見ることはない。そう。見てない人はもういないよね。アメリカコガモ見てない人はいないね。薄い縦線ですか。はい、前になんか黒いのがいい。はい。日本のコガモはこの辺にいっぱいいますけど、それはみんな横線ですから。みんな横線。ほんでこれは珍しいこのアメリカコガモとは縦線ですからね。はい、見てない人は絶対見てくださいよ。はい、もうすぐ移動するからね。また今の線の席で。海外行ったらすごくみんなが知らないですよ。顔が白くて黒い。顔が黒くて上が白い。それの違い。
これでほとんど日本なんですね。ああ、なるほど。今のこの BP ってやつ、これはセングロセン。これからね、特徴のパターンがないの。いろいろ鳥ってどっかに特徴があるんだけど、これなかなか地味な鳥で。これを見つけられないとプロにならないよ。おじさんたちはこれで30年修行積んでんだ。はいどうも OK。はい。コロコロ転がしてる。ちょっと隠れちゃった。ここへ来るとすごい、あんまり電線もないし、すごいね。写真。ネギ畑にあって。あ、そこに。あ、今動いてる動いてる。家に来てさ、餌がないときは、だんだん家の中に入ってきてさ、最初はこっちに入ってきた。あ、綺麗、あ、綺麗。あ、綺麗、すごい綺麗。綺麗。シベリアの方からやってる。ね、胸のとこね、点々になってんだ。ね。そういうことはこの前うちのここ何見てるんですか。サンタそれ貸して。いや、イカルチドリです。イカルチドリがいましたよ。階段の下に。上にかけたのが一番上に今います。今だからそういうのだけ。いや、もう飛んでる気がする。はい。